もう自信持ってね、戦ってる場合もしてますよ、ここまでね。ここに橋本が入ってくる。坂本、橋本のシュート、ピンポイントでシュート狙っていきました、橋本健人。3点目が入りました。坂本から最後は橋本健人のシュートでした。今やっぱりピッチ中央の鎌田のところにボールが入ったんですけども、あそこが一つポイントになったんでしょう、この前ちょっと前なんですけどね、でそこに6番のハノノフが、まあ、食いつく形になって、まあ、シンプルに展開してまた戻ったボールをワンタッチなんですけども、まあ、そんなにあの時間もスペースもなかったように感じたんですが、はい、まあ、そこでやっぱりプレーできるのが鎌田なんでしょうし、まあそこでシンプルにまたフリーな味方を使えるというところも彼の良さなんでしょうし、はい、そこでこう全体の攻撃のスピードが上がって、で橋本もやっぱり彼も前での得意ですから、そうですね、自分の特徴を生かしましたね。はい、